ているシールは、あれ、お店がある、質屋流星堂。あ、壁にシールがたくさん、裏の方に続いてる。あ、すごい、蔵がある。すみません、いないのかな。あの、すみません、谷川かわいいね。さてと、盆栽の世話はこのぐらいで。なんだ、誰か蔵覗いてる。まさか泥棒。お、なんだろう、あのケース、大きな星のシールが貼ってある。両手を上げろ。え、あ、ハサミ、人に向けたら危ないよ。逃走経路を確保しておかないなんて、とんだ素人ね、初犯。あ、あの、私、星を見つけて。両手、はい。名前、富山かすみです。それ本名？責任逃れで偽名使ってんなら止めるよ。お泊まり？違う、あんたを捕まえるって言ってんの。え、泥棒じゃないです。彼女、うちの生徒か。同じ学校、何年生、私高1。違うから、もう出てって。湿地屋はあっち、こっちは全部ゴミ。ゴミ？あれも、あの星の土流れのギターかなんかでしょ。見ていい？触っていい？は？お前な、ちょっとだけ、ちょっとだけ。伸びる伸びる、服引っ張んな。ったく、触ったら出てってよ。うん、じゃあケース開けるね。はあ、星のギター、すごい、このギター、星の形してる。そういうギターもあるんだろう。はい、終わり。待て、もうちょっと。終わりっつったろ。そんな弾きたいなら楽器屋さんとかライブハウス行けよ。あ、ライブハウス、どこにあるの。知らねえよ。わかった、探してくる。あ、泥棒。ライブハウスどこ。うるさい、調べてるから。私がいなかったら本当に泥棒だよ、分かってる。うん、一緒に来てくれてありがとう。優しいね、なんだかあっちゃんみたい。あっちゃん、誰だよ。うちの妹のあっちゃん。口ではそっけなかったりするんだけど、なんだかんだすっごい優しいんだ。言っとくけど、これは優しさじゃねえからな。私はただ巻き込まれてるだけ。あ、あった。ここライブハウス、スペース。こんばんは、ギター弾きたいんですけど。ここは練習スタジオじゃないよ。ステージに上がれるのはオーディションに合格したやつだけだ。そうですか。ほら、ダメだって、帰ろうよ。見てくかい、ライブ。やばいって、なんか頭振ったりすんだよ。見てもいないうちから決めつけるんじゃないよ。じゃあ確かめてやる。チケット代いくら。高校生かい。違います、1200円。あの、高校生、ダメですか。600円。ねえねえ、携帯で何見てるの。この店の情報。え、ガールズバンドの聖地？なんでこの店が。
お客さんすごいね。みんなライブを見に来た人かな。知らないバンドばっかなのに、なんでこんな人いんの？あ、始まりみたいだよ。スペース、遊ぶ準備はできてますか？あの人たち、すごい人気だよ。グリッターグリーンっていうバンドか。オッケー、行くよ。あ、すごい、ペンライトの光がいっぱい。まるであの時の星空みたい。なんだよ